ペちゃんです。で、今タイのプーケットにやってきた。裸で出てきた。コンビニ、日本のコンビニを発見して、セブンイレブンを紹介したいと思います。タイのプーケットのセブンイレブンに潜入したいと思います。あれ、匂いがする。匂いがする。何飲んだろう。サンドイッチ。でもすごいな。でもまあセブンイレブンの方がなんか商品が多い。多分ね、進化、どんどん進化してる多分。あ、今2020年だけど、2025年になったらまた全く違うと思う。普通のチャーハンも、チャーハン売ってる。チャーハンすごいね、これも美味しそう。あ、すごい。あ、見て見てこれ。ハートハンバーガー。マジで緑茶ってないのかな。本当の緑茶、日本の緑茶ないのかな。サバサバで包みます。絶対ない。日本の。ほらほら、これ絶対さ、日本のお茶っぽいじゃん。お茶っぽい。絶対なんかお茶っぽいけど絶対甘いんだよ。嘘。もしかしたら。もしが。やったー。2時か3時なんだけど、お客さんが一人もいない。ちなみにね、タイとか東南アジア移動するときってトイレってね、トイレットペーパーがないやん、うん、あとはまあまあ、パッドが一体一緒だね、これもなんか本当にお客さんがね、少ない少ない少ない。あ、多分ね、多分ね、セブンイレブンってめちゃめちゃ高いんだと思う、普通より。あ、でも今飲むよ、もう待って、よだれが。あ、お手